まあどっちかというとこの外国人は無税だよっていう話をしたいんですけど、ここが変わってないの。だからこの間もちらっと話したんですけど、扶養がいっぱい取れちゃいますねっていうことなんですね。いうことで、まあ一人当たり今年も一応38万は引けますよ。で、この扶養の条件っていうのが、まあ今年も変わらずにあるよってことで、外国人が扶養を取りたいときに、まあ範囲は一緒ですよと。所得要件も一応58万って一応あるんですよ。あるんだけど、それが確認できないじゃんと。確認できないから実務上どうやってその扶養控除を計算して取っていくかっていうと、まあそれが変わらずに親族だよって分かる書類ね。と、まあ、送金書類。まあ簡単に言えばだよ。この二つが揃ってたら、外国人の場合はいちいちその外国のその親族が所得が58万かどうかなんて確認できないから。なんで、もうわかんないから、これでやってくださいよってもう出てるわけよ。扶養のあそこの計算に入れていいかどうかは、送金してるかどうかだけでいいわけ。送金してたらもう無条件で、そう、入れんの。